尻がどんどん下がってくるし、裏もものセルライトがすごく気になる。そんな方、もしかしたら、お尻、股関節、裏ももの柔軟性が問題かもしれません。これができないまま、食事制限、足パカ、有酸素やっても痩せません。スマホは床に置いて、足の裏合わせて、体の前でひし形作りましょう。ゆっくり真正面に倒れていきます。できるところまで前に倒れてください。見てほしいポイント2つです。おでこが足につくか、あとは膝と床の隙間がだいたい肩骨1個分ぐらいかどうか見てみましょう。できない方もね、大丈夫です。1回で変化出ますので、最後ね、変わってるの分かりますので楽しみにしててください。で、最低でもね、肘が床につくぐらいまでは行ってほしいです。僕もできないので、ね、一緒に頑張りましょう。できない方もね、大丈夫です。ただ単純に股関節周り硬いだけです。OK です。そしたら次、開脚していきましょう。開けるところまで開きます。無理ない範囲で大丈夫です。そのままゆっくり体正面に倒していきましょう。この内もも、裏ももあたり伸びてれば OK です。ちょっとずつ色で前にね、倒れていきましょう。反動つけながらでいいです。これもですね、理想は、120度ぐらい開いて、おでこが床につくぐらいまで行ってほしいんですが、僕もね、まだ90度ぐらいです。で、最低でも90度開いて、肘が床につくぐらいまで行ってほしいです。ただ僕もね、肘床につきません。やっていくとね、ちょっとずつ変わってきますので、僕と一緒にね、頑張りましょう。OK。そしたら次、このあぐらみたいな状態にして、右足を左、こっちに持ってきます。で、この足をお腹に向かってグッとつけます。右のお尻、ストレッチしていきます。なるべくピンと姿勢正しましょう。で、このポーズできないよーって方は、この右足、こんな感じで、ここでも OK です。右のお尻伸ばすことが目的です。頑張れる人は、なるべくこの右足、お腹にしっかりつけて、ピンと姿勢正しましょう。そうするとね、右のお尻かなり伸びてくるんじゃないかなと思います。で、肩ね、こうやって力入らないようにすることと、呼吸は止めないようにしましょう。よし、OK、逆足行きましょう。左足を右、こっちに持ってきます。で、両手でこの足を抱えて、なるべくピンと背たらしましょう。左のお尻のストレッチです。このポーズできない方は、左足ちょっと前、ここでも全然 OK です。左のお尻伸びてれば、それで正解です。頑張れる人は、なるべく左足をしっかりお腹につけて、ピンと姿勢を正すと、左のお尻より伸びてくるのがわかるんじゃないかなと思います。どうしても肩ね、こうやって力入りやすかったりとか、呼吸止まりがちになると思うので、しっかりね、呼吸止めないようにしましょう。で、呼吸止めないと、呼吸をしないとなんでいけないんですかってくるんですけど、シンプルにね、酸欠になって頭痛くなったりするので、気をつけてください。OK です。そしたら次、右足伸ばします。で、右足の方に向かって体倒します。右の膝の裏ももあたり伸びてれば OK です。触れる方は、右手でつま先触りましょう。空いてる手をね、膝曲がらないように軽く押さえてあげるといいと思います。きついよーって人は、こんな感じでも OK です。なるべくね、膝はしっかり伸ばしてあげましょう。で、逆に全然余裕だよって人は、反対の左手で右のつま先触りに行くと、左の脇腹伸ばしながら、膝の裏ももストレッチできますか？僕はちょっと触れません。頑張れる人はね、これでやってみましょう。呼吸は止めないでー。よし、OK、逆足いきます。左足伸ばします。で、左足の方に向かって体を倒していきます。左の膝の裏ももストレッチしていきます。で、左手でつま先つかめる人はつま先つかみましょう。でも膝を曲げたくないんで、空いてる手で膝押さえましょう。きつい人はね、こんな感じ。手は膝に添えていく感じでもいいです。頑張れる人は反対の右手で左のつま先つかみに行きましょう。これはきついな。で、結構ね、左右差ある方、すごい左右差を気にする方いらっしゃるんですが、逆に人間なんで、利き手、利き足あります。左右差ない方がね、逆におかしいと思います。なんで、まあ、日常生活に支障をきたさなければ、左右差多少あっても僕は問題ないと思ってます。OK です。そしたら次は、右足伸ばします。で、なるべく股関節開きます。なるべく股関節を開いた状態で、体真正面に倒していきます。右の内もものストレッチしていきます。で、つま先がこうやって前に倒れちゃってもいいんですが、なるべくつま先真上向けてあげましょう。内もも伸びる感かかればね、OK です。頑張れる人はつま先しっかり上向けて、股関節なるべく開いて、どんどん前に倒れていくといいと思います。
きつい人はつま先が前倒れちゃっても OK です。内もも伸ばすってことが目的です。呼吸は止めないようにして、あんまり肩ね、こう力入らないように意識を続けましょう。よし、OK、逆いきます。左足伸ばします。でなるべく股関節開いた状態で体真正面に倒していきます。左の内もものストレッチしていきます。でつま先こうやって前倒れちゃっても問題はないんですが、なるべく真上向けてあげるとより内もも伸びてきます。最近ですね、いろんな質問いただくんですが、例えばこの動画でこの内もものストレッチ入ってるから、別の動画やった時にこの同じ種目入ってたら飛ばしいですかって質問最近もらいます。もちろん飛ばしてもいいですけど、両方で同じ種目やった方がより効果的です。たくさんやった方がね、絶対ダイエットには近道です。ただ、飛ばしたい、めんどくさいよって人はもちろん飛ばしても OK です。あくまでズボラストレッチなんで。OK です。戻ります。そしたら次はですね、右足ちょっと前に出しましょう。こんな感じです。で、この状態で体真正面に倒していきます。右のお尻、外もも、この辺をストレッチかけていきます。これもね、理想はおでこが床につくことですが、最低でもね、肘が床につくぐらいまではいってほしいです。呼吸止めないようにしましょう。で、右のお尻、外もも、いまいち伸びないよって方は、足をちょっと前に出したり、手前に引いたりとか、もっと体を前に倒したりして、いろんな角度でね、試して、どうしたら右のお尻伸びるかなって、試してみるとね、いいんじゃないかなと思います。呼吸を止めないで。OK。逆足いきます。左足を前に出して、このまま体正面に倒していきます。左のお尻、外もものストレッチです。これもおでこが床につくのが理想。最低でも肘が床につくくらいまで頑張りましょう。で、きつくてね、全然できないよって方も大丈夫です。ちょっとずつね、やっていけば柔らかくなります。単純にお尻とかね、裏もも、腰あたりが硬いだけです。いまいち伸びない方は足前に出したり手前に引いたり、体をもっと前に倒したり斜め前に手を伸ばしたりして、お尻外もも伸びる角度ぜひね、自分で探してみましょう。よし、 OK。 そしたら次、両足伸ばしましょう。このまま反動をつけているので、ちょっとずつ前に前屈しましょう。膝ね、多少曲がってもいいです。ふう、頑張って。ふう、理想は膝曲がらないでね、この手首がつま先に当たるぐらいまで行くといいですが、僕もなんとか指先がつま先触れるぐらいです。一緒にね、頑張りましょう。で、他にもね、皆さんからいろんな質問いただくので、一応概要欄にね、サブチャンネル、ズボラストレッチの教科書、無料のラジオ、ボイシーとか、ブログとか貼ってます。あと、ツイッターインスタもね、毎日更新してます。すべて無料なので、ぜひね、登録しなくても全部無料で見れますので、ぜひ見てみてください。よし、OK。 そしたら次はですね、体育座りみたいな感じにするんですが、右足を左足、こんな感じで乗せます。で、なるべくピンと胸を張って、右足と胸を近づけるイメージ。こうすると右のお尻伸びてくるんじゃないかなと思います。で、このポーズできないよって人は、一回足伸ばして、右足を左足乗せて、ちょっと膝曲げる。これでもね、右のお尻伸びてれば OK です。あんまりね、こう猫背にならない方が伸びるので、なるべくピンと姿勢張りましょう。ただちょっとね、この僕のポーズ難しくできないよって人も、結論右のお尻伸びてれば、多少ね、ポーズが不細工でも全然問題ないです。右のお尻伸ばすことが目的です。OK、逆行きましょう。次は、左足を右足乗せます。で、なるべく左足と胸を近づける。こんな感じです。左のお尻ストレッチすることが目的です。呼吸止めないようにしましょう。きつい人はこれぐらいでもいいです。お尻伸びてますか？もしね、この動画の通りやっても伸びないとか、ズボラストレッチの教科書、サブチャンネル見てもわかんないよってことがあれば、コメント欄で気軽に質問か、ツイッター、インスタで DM いただければと思います。よっぽど変な内容とかね、アンチコメントみたいじゃなければ、基本的に返信しますので、遠慮なく質問いただければと思います。呼吸を止めないようにして、肩ね、あんまりこう力入らないようにしましょう。OK。そしたら、次、体育座りしましょう。体育座りして、両手で、この足を、こうやって抱えます。で、この状態で、おへそを、覗き込むイメージ。わざと猫背を作りましょう。背中を丸める。そうすると、腰から背中、首の後ろにかけて伸びる感じがあると思います。腰、背中、首の後ろ、どこが伸びてれば OK です。なるべく、おへそ覗き込みながら、猫背を作るイメージです。
あんまりきつく抱っこすると伸びないよって方は、ちょっとこうやって浅めに抱っこして、こういう感じでもいいです。わざと猫背を作っておへそ覗き込む。ただ腰、肩、首、痛い方は無理しないでください。呼吸止めないようにしましょう。よし、OK。そしたら次はですね、あぐらとか正座とか長座とか、どんな状態でもいいです。楽に座りましょう。右手、右肘、床につきます。で、左手を万歳します。左の脇腹、脇の下伸びる感覚があれば OK です。で、この指先、誰かに引っ張られてるイメージで、向こうに向かってぐーっと伸ばしましょう。脇の下、脇腹伸びますか？斜め前倒したりとか、もうちょっと真横の方、倒してみたりとか、いろんな角度でね、試してあげると良いんじゃないかなと思います。脇腹、脇の下伸びてれば OK です。肩腰痛い方、無理しないでくださいね。OK、逆いきます。次、左手、左肘、床について、右手を万歳します。あぐらでもね、長座でも正座でも OK です。こうやって、これでも OK。右の脇腹、脇の下伸ばすことが目的です。伸びる感覚ありますか？呼吸はね、止めないようにしましょう。指先をね、誰かに引っ張られてるイメージでぐーっと持っていくと伸びます。もうちょっとね、真横に倒したりとか、斜め前に倒したりとか、うわー、こうしたら伸びるなって角度、見つかったらね、そこを重点的にやってあげると良いんじゃないかなと思います。呼吸を止めないようにしましょう。よし、OK。そしたら次はですね、後頭部で手を組みます。このままおへそをしっかり覗き込む。ゆっくり反らす。おへそをしっかり覗き込む。ゆっくり反らす。これ繰り返していきましょう。スピードは重要じゃないです。普段しない範囲までしっかり猫背作って反らせる。普段しない範囲まで背骨周りしっかり動かしましょう。丸める。反らしきる。ただ腰肩痛い方はね、無理しないでください。頑張って。呼吸は止めないで。ラスト1回いきましょう。OK。そしたら次、ちょっと軽く開脚します。そんなね、きついぐらいまでしなくていいです。楽なところまで開脚しましょう。で、手、床についていいので、つま先を内、外にねじって、パタパタ動かしましょう。ちょっと股関節周りのね、緩める休憩ストレッチです。頑張れる人はもちろんどんどん開いてもいいです。慣れてきたらね、こうやって開いていってもいいです。手、床についてもいいし、後ろ寄りかかってもいいです。股関節のね、付け根だけ、付け根から動かすようにしましょう。つま先だけ動かすんではなくて、付け根から動かすイメージ。スピード勝負じゃないし、筋トレじゃないんでね、ゆるーくやりましょう。で、この次ちょっときつい種目なのでね、一緒に頑張りましょう。OK。そしたら次、右足伸ばします。こんな感じ作ります。で、右手を遠くにつきます。左手、左肘、床についちゃっていいです。右手をなるべく遠くに向かって伸ばして、遠くの床を触る感じ。脇腹、お腹、背中、いろんなとこ伸びると思います。遠くに向かって手を伸ばす。こうやって床が触れないよって人は壁でもいいです。なるべく遠くに向かって伸ばす。斜め後ろ伸ばしたり、真横伸ばしたり、いろんな角度伸ばしましょう。指先を誰かに引っ張られてるイメージです。遠くに向かってぐーっと。きついきついきつい。呼吸は止めないで頑張って。腰肩痛いし無理しないで。頑張れ頑張れ頑張れ。よし、OK。どうでしょう、きつかったですか？逆いきますよ。きつい方はね、各種目最後の10秒サボったりすると楽になります。じゃあ次は右手、右肘、床について、左手を万歳して、なるべく遠くに向かって伸ばしましょう。なるべく遠くを触る。誰かに手を引っ張られてるイメージです。脇腹、脇の下。伸びますか？肩腰痛い人無理しないでくださいね。理想はね、なるべく斜め後ろを触りに行くとめちゃくちゃきついです。呼吸は止めない。肩腰痛い人は無理しない。どうしてもきつかったらサボる。頑張れ頑張れ、呼吸は止めないで。よーし、OK。きついな、これ。そしたら次は、正座とか長座とか楽な状態でね、一回座りましょう。両手をしっかり広げて、自分自身をハグ、セルフハグしながら背骨を丸める。手を広げて、しっかり姿勢垂らして、背骨を丸めて、ぎゅっと自分自身をセルフハグ。
しっかり広げる。胸をぐーっと開いて、しっかり自分自身をハグしながら、猫背を作って背骨丸める。これもスピード勝負じゃないです。普段動かさない範囲でしっかり手を広げて、しっかり自分自身をセルフハグ。肩甲骨周りとかね、腰肉解消にもかなり効果的です。しっかりセルフハグ。オッケー。そしたらまた正座、長座、あぐら、楽な状態で座ってください。手を肩に添えます。で、大きく後ろ回しです。スピード勝負じゃないです。普段動かさない範囲で大きく回す。肘をなるべく高く上げる。なるべく肩甲骨をぐっと寄せる。こんな感じです。なるべく肘高く上げて、肩甲骨しっかり寄せる。スピード勝負じゃないですからね。普段動かさない範囲で大きく後ろ回しっていうのがポイントです。前回しの方がね、人間は楽です。普段する動きなんで。普段しない後ろ回ししてあげましょう。呼吸は止めないようにしましょう。頑張れ頑張れ。あと少し。よし、OK。そしたら次、また楽な状態で座りましょう。右手を左斜め上に遠くに向かってぐっと伸ばす。左手を右斜め前、遠くに向かってぐっと伸ばす。交互に伸ばします。遠くに向かって手を伸ばす。誰かに指先引っ張られてるイメージ、ぐっと。呼吸を止めないで、頑張って。どうでしょう、脇腹、脇の下、伸びる感覚ありますか？この辺ですね、伸びてればOK。スピード勝負じゃないです。普段動かさない範囲までしっかり手を伸ばしきる。伸ばしきる。肩腰痛い人は無理しないでください。あとね、呼吸は絶対止めないようにしましょう。ふぅ。頑張って。ふぅ。ラスト一回。うわぁ、しょっけ。そして最後、もう一回開脚しますよ。開けるとこまで開きまーす。で、ゆっくり前倒れましょう。どうでしょう、さっきよりだいぶ開きやすい、倒れやすい感覚ありますか？ぜひ変化をね、実感できた。そんな方はぜひ、コメントでね、変わったよって動きいただけるとすごく嬉しいです。で、これの次、最初の行ったね、ひし形のストレッチをやって、ビフォーアフター変化だったかチェックしておしまいになります。どうでしょう皆さん、きつかったですか？一応ね、この動画の一種目一種目の秒数とか、種目と種目の間の秒数とか、かなりこだわって作ってるので、もしペースが早い、遅いとあればね、コメント欄でご意見いただければと思います。OK。最後、足の裏合わせます。足の裏合わせて、ひし形作ったら、ゆっくり真正面に体倒していきましょう。見るべきポイントは二つです。おでこが足につくか、膝と床の隙間、肩骨一個分ぐらいか、この二点見てください。で、最低でもね、肘は床についてほしいです。僕は肘床につかなかったのが、つくようになりました。皆さんどうですか？変化出てますか？ぜひね、Twitter、インスタも毎日更新してますので、概要欄からフォローいただければすごく嬉しいです。あと、この動画だけじゃね、物足りないよって方は、おすすめの動画、概要欄貼ってますので、この後続けてやっていただければと思います。でもね、ここまで頑張った方、素晴らしい。全然ズボラじゃないです。自分自身に、ぜひね、拍手しましょう。素晴らしい。もしこの動画だったら、チャンネル登録、高評価いただけると、すっごく励みになります。一緒に頑張りましょう。この1週間メニューのおかげでダイエット成功できた。この1週間メニューのおかげでストレッチが習慣化できたと話題の、早く痩せたい方のための、ダイエット1週間メニュー、15万人以上の方が友達になってくれている、無料の公式 LINE、友達追加していただくことで、最新バージョンを配布中です。ダントツ1万人以上の全身メニューだけじゃなくて、足痩せメニュー、お腹痩せメニュー、二の腕痩せメニュー、ふくらはぎ痩せメニュー、すべて無料でプレゼントしています。概要欄、固定コメントに貼ってあるリンクをクリックして、友達追加すればすぐにメッセージで届けます。